今日はね、なんとついにこの瞬間がやってきました。アスカッチがさ、くれたカードあったじゃん。俺もまだ見てないから、ザンと降臨。今日みんなで見ていこうぜ。まず箱がさ、すげえ可愛いよね。で、開けるとめっちゃ入ってんのカード。おい、楽しみ。どんなカードが入っているのか、どうしようかな。まあ、左から取って見ていく。左から。こっちのさ、左奥の方のカードから取って、順に見ていこうかな。おぉ、どんなカードあるんだろう。多分ね、ほぼ俺の知らないカードだと思うんだけど、わ、待って。すげえ。待って、ちょっと待って。取りすぎた。ここに置いて、ちょっと待って、後半な、これ、後半な。まず前半見ていこう。すげえ可愛いんだから見て。誰このピンクの髪の女の子。おぉ。バイルトだって、バイルト、名前、バイルト。超可愛くない？俺、ピンクの髪の女の子すげえ好きなんだよね。はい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 。このカードも集めようかな、俺個人的に買って。すげえいいね。可愛いじゃねえか。これ速攻スリーブだ、これ。お、次も見て、可愛い。へえ。やっぱこういう可愛い系のカードいいよね。美女カードコレクションがすげえ増える。あ、これも同じシリーズだ。同じシリーズ。おお、おい、すげえ、美女カード祭りじゃねえか。めっちゃ多いね。うわー、これタイプだわ。この子ピンクの髪の、ま、白い肌、ブルーアイズ、アザッス。おお、ま、あ、下になんか書いてるね。ちょっと待って、カメラ越しだから読み間違えちゃうかも。さあ、ガンガン鳴らしていくよ。準備はいい？みんな。おお、まあ、こんな汚い声じゃないけどな、女の子だから。あ、待って、パズ上だ。夏い、ザン、見て見て、かっこいいよね。待って、ノーブルだ、上様。うわ、マジで織田信長筋肉。すげえマッチョ。戦の子、素晴らしい。こう筋肉、肉体美。うわ、信長子じゃねえか、おい。何この、めっちゃかっこいいカード。すげえ、これ何のシリーズだろう。めっちゃ嬉しいんだけど。うわ、ありがとう。俺の大好きな信長。やっぱ信長だよね。いや、こんなイケメンだったら。こんなイケメンでマッチョではなかったと思うけど、さすがにね。さすがに信長もさ、こんなイケメンで、こんな、いや、わかんないけどね。実物、まあ、誰も見たことないじゃん。でも、実はさ、こんなイケメンでこんなマッチョだったかもしんないけど、この肉体は、いや、その当時のさ、あれでこの肉体だったら半端ねえだろうな。いや、当時の、お前、これ、プロテインも何もない時にこの肉体いけるか？これ完璧にプロテインやってますよね、これ。プロテインやってますよ、的な体型じゃん。プロテイン飲んでます。プロテイン大好きです、みたいな顔じゃん。いや、でもいけるかもね。プロテインなしでも。信長だったら。あ、ルフィだ、ルフィ。これシールかな？あ、これシールだね。ルフィ。ルフィのシールに、今、ゾロも落ちた。ゾロ。これ何のシリーズだろう？ほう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 。これもなんか食玩的な。感じかな。お、白星いる、白星。ベローナ、ベローナと白星、やった、俺も大好きな。わお、エネルいないかな、エネル。おー、いた、エネル、やった。俺の大好きなキャラがめっちゃいる。あ、レイリーもいるし。お、すげえ。あ、ローだ、ロー、こっちローだね、ロー、トラファルガーロー。へえ、これなんかのゲーム。あー、ワンピースキングス、ゲームだ、ゲーム。これなんか俺も何枚か持ってたような気がすんな。これ何持ってたっけな。いや、違う種類かもしんないけど、なんかね、記憶違いじゃなければ持ってた気がする。豆ブラッキー、いつ見ても可愛いな、お前は。あ、ポーチか、夏いね、ポーチか。ザン、ガードナーポーチか。シンバ、うわ、これ持ってない。響き、可愛いじゃねえか。待って、持ってない、ダブル持ってない。頭に刀が刺さってる。待って、すげえデザイン可愛いじゃん。しかもこの子ボインじゃん、ボイン。すげえ。何この発育の良さ。これ持ってないな。何のシリーズだろう。氷転生、響き。へえ。やった、新版の持ってないカードも増えたコレクション。あざす。お、アクシー持ってねえ。なんか麦ちゃんみたいじゃない、これ。麦ちゃん的な。あ、眉毛が太いからか。麦ちゃん的要素がすごいね。これは、名前はアサギ。稲姫、アサギだって。かわいいな、これも。おお、アクシー、これも新版。死んだ版書チョコ、アクシー。へえ、アクシー、海が淀んでおります。海が淀んでおります。
なんか切なくなった。ハリマロンだ。これ何のシリーズだろう。頭を撫でられて大喜びのハリマロン。可愛いね。撫でたいな俺も。でもこいつ硬いんだぜ。トラックに引かれても大丈夫ってね。撫でても硬そう。あ、ハリマロン続きだ。やった。ややこま可愛いね。レッドカード。ビリリダーマメイコメイコ、そしてメイコで一続き一続き。ポケモン大好きクラブ、ポケモン大好きクラブ。アイアント、うわかっけー、デザインやばいね。エリーだ、エリーかわいいね。エリータネボー、そしてエネルギーね。エネルギー、エネルギーときて、巨大植物の森。エネルギーの次は植物の森が入りました。レベルボール。オカルトマニア、これさ SR 出してほしいよね早く。ほんとこれオカルトマニアの SR ないとまだ出てないよね。いやないとダメっしょ。あー、ミニルかわいい、大好きなミニル。で、ラティアス、木箱。いやー、木箱もいいね。かわいい。これがあんなになるんだからさ、素晴らしいよね、ポケモンの進化ってね。ポケモン進化。ボーマンだ、大好きなボーマンだ。わー、イケメンボーマンだ。どの角度から見てもイケメン。おい、おい、二枚目、あざっす。いや、かわいい。オノノクス、はい、オノノクス入りました。オノノクス入りました。かっちょいい。なにこれ、やばい。カードコレクション超増える。あ、ビクテリー可愛いよね。ビクテリーね、ほらすげえ可愛い。ビクテリーやばい。これシャイニーコレクションかな。すげえ嫌ってる。素晴らしいな、ビクテリー可愛すぎる。お、しかも3枚、お、4枚、え、嘘、すげえ。ビクテリー祭り、モジャンモも来た。うわ、マジでありがとう。マジアスカッチ、俺の大好きなポケモンばっかり。ラフレシー、不思議バーナー。うわ、不思議バーナー、いいね。この重量感あふれるボルム、強そう。ゾロアーク、イケメン。ファイアロー、そしてエネルギー。エネルギーで来まして、こいつすげえ待ってる。お、サーナイティだ。デザインいいよね、サーナイティ。ありがとうございます。サーナイト入りました。ウルガモス、めっちゃホッケー、びっくりした、めっちゃいい。うわ、やっぱ重量感あふれるフォルムのポケモンいいね。サンダースかわいい。あ、すげえ。あ、これね、あのツイッターのメールで見せてくれたカードかもしんない。世の上からの、あ、絶対そうだ。これね、あのツイッターのメールで見せてくれた。超かっこよくね、これ。うわ、スイ君大好きなんだよこれ。スイ君やべえ、何このカード、めっちゃかっけえ。初めて見た。レジェンドライコアンドスイカ、イケメン伝説始まりました。うわー、やべえ、デザインがやばい。このデザインだけで酒飲めるね。ちゃんと映ってるかな、ごめんね、ちょっともうちょい話すか。こんな感じで上下2枚のあのカードがつながるんだよね。上下2枚でこうやってライコとスイカで、すげえ、めっちゃかっけえ、ありがとうございます。で、後半見る、後半。まあ、後半つってもまだまだあるけど、こっち見ようか。やべえ、ごめん、動画すげえ長くなるかも。前半後半に分けようかな。ブリガロン、ブリガロン。やっぱブリガロンもいいよね。フォルム大好き。重そうだから。理由、重そうだから。ブラッキーだ！かわいい、ブラッキー。大好きなんだ俺、ブラッキーも。さっと。うわ。エーフィー。やばい。やばい、このブラッキーもエーフィーも持ってない俺。素晴らしい、コレクションが増えた、ありがとう。やべえ、ブラッキーアゲイン、ブラッキーアゲイン。ダンボー、ダンボー。お、アルフの遺跡だって、これ持ってないわ。スタジアム。え、お互いの場のポケモン全員の抵抗力は全てなくなる。お、すげえ、ありがとう、これ持ってない。やった。めっちゃ欲しいんだけど。で、フラージェス。こいつもな、色気に溢れるフォルムがいいよね。ヨノワール。で、お、ダーティング。ティングね、威厳に満ち溢れてるから大好き、こいつ。クリムガン食いました、おー、マジか。大好きなクリムガン、ほんとフォルムかっこいいよね、クリムガンは。やばい。まあ全部ね、まあそんなこと言ったら全部ポケモンフォルム好きなんだけどさ、やっぱその中でも自分の好きなやつが来ると嬉しいよね。月光ガンも大好きだし、深まる。あ、これミラーじゃないかな。あ、ミラーカードだ、懐かしい。昔俺もよく集めてたミラーカード、ありがとう。カメックス、もう重量感の代表でしょ。カメックス、ハイドロポンプ。カメックスといえばハイドロポンプで、ゴルーグ、これも重そうだよね。チョンチュー、かわいい、フォルムかわいい。どこを見つめているのかしら。
このデザインも大好きなんだよね、俺。よし、ザント。あ、ネイティ、これもミラーだね。ミラーカード。マラフィーだ！マラフィー、かわいい。お、ツボツボ。あー、これ、ミラーカードすげーかわいい。エモーがいる、エモー。エモンガがいる。さっと、トリミヤーン、ドゥルドゥ。あー、来たね。キヒン、ザ・キヒン。高貴なる尾形、ビビオン。ビビオン。お、ビビオン。やっぱさ、昆虫の、いいよね、フォルム。バタフリーとかすげえ好き。スピア。まあ、スピアがナンバーワンかな、でも。スピア、ほんとにかっけえ。あと、ビークイーンも、うん、好きだけど、やっぱスピアだよね。まあ、もう、だって、昔からいるし、スピアね。やっぱ、思い入れも強いし、かっこいいからね。スピア、トリミアー、ザッ。で、じゃあ次に行きましょうか。どんどん行こう、どんどん行こう。じゃないと動画ね、ちょっと長くなっちゃう。ごめんね。やばいな、これでも長くなっちゃうかも。オーロット、うわー、かっけえ。でも、いちいち反応しちゃうんだよね、俺。ごめん。いや、反応せずに、パパと見ていこうとは思うんだけど、いちいちね、うわ、俺だ、かっこいいんだもん、月光が。月光がかっこいいの。反応しちゃうよな。うん、そうすると長くなっちゃうんだね。ポケモン、回収サイクロン。うわー、かっけえ。これ持ってない。自分の場のポケモンを一匹選び、そのポケモンとついてる全てのカードを手札に戻すか。おー、ありがとう。お、ゴーゴーさん、ゴーゴーさん。シェイミー、いや、かわいいね、シェイミー。たまらん。ほんと、シェイミー、萌えの塊だと思う。あ、そっか。ちょっと、ごめんね。また。すげえ、たくさんシェイミーある。マジで？ほんとにありがとう、アスカッチ。やべえ、シェイミー祭り。ガブリアス。ガブリー来たね、ガブリー。はい、ガブリー。これ確かね、なんだっけ、パック何のパックだったっけ、何の段だったっけな、何かの段買った時にもらえるやつだったと思う、店頭で。あ、違うとこに行った。おお、何この子かわいい。これもあれかな。あ、違う、これはね、ヴァンガードだ。ヴァンガードってやつ。ヴァンガードは聞いたことある。すげえ、これがヴァンガードか。おお、ボインじゃねえか。めっちゃボインにへそ出しルック。あざっす、あざっす。すげえかわいい。おっと。これもそう。これも、あ、これもそうだ。やべえ、ヴァンガードかわいいじゃねえか。めちゃめちゃかわいいカードが、たくさんあるね。これ人魚？人魚姫？おお。やべえ、美女カード祭り入った。おわ！クソタイプ！やべえ、めっちゃタイプ、この女。やっぱ黒の服が似合う女っていいよな。スワニー。ヴァンガードいいね。これもヴァンガードだね。うわ、ボーイン。人魚ボイン、あざっす。おーい、人魚メガネ。人魚メガネ、あざっす。おっと、おっと、すげえ可愛い子来た。ピンクの、ピンクヘア、ボイン。すげえ、いや、しかしボインだな、おい。めちゃくちゃボインじゃないか。あ、これは、この子もなかなか可愛いんじゃない。あ、な、あ、みんな人魚か。人魚祭りだ。マーメイド祭り。すげえ。おほ、おお、なんか、格の違うやつが来た。あ、これもヴァンガード。格が違くない？絵の。でもこれノーマルかな？レアじゃないね。痛いのが飛んでく。おまじない。ほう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 。すげえ。イラストうまっ。はは、かわいい。なんか被ってる。やべえ、こういうかわいいカードも超好き。歩く。ザン。お、すげえ、マーメイド祭りだ、ほんとに。やべえ、美女マーメイドコレクションすげえ増える。ほら、これマーメイドだよね、みんな。みんな足がさ、人魚じゃん。ほら。足が人魚。ん？足が魚じゃん。足が人魚ってな。すげえ、うわ、なにこいつ、カウガール。ね、俺、カウガールじゃねえか、お前。おお、やべえ、このカードめっちゃ気に入った。速攻スリムショー、クロンバンガード。めっちゃ可愛い。下がさ、牛柄っていうのもいいよね。ほら、モームだ、モーム。モーム。モーム、懐いな。あ、ピンクヘア来た。マジか。超可愛いじゃねえか。クレアだって。おー、さすがっすわ、ピンクヘアって。ピンクヘアのおなごはいいの、やっぱ。ほら、超可愛くない？すげえな。今度はなんかマジカルな子が来たわ。マジカルなピンクヘア。あざっす。なんか色的にタルルートくんみたい。懐かしいタルルートくん。お、ピンクヘア。かわいいな、やっぱピンクヘアは。あざっす。お、へそが見えてる。なにこれ。黒髪もやっぱいいよね。うん。
黒髪ピンク、まあピンクの髪は実際いたらねちょっと、いやでもこの前ライトニングのねコスプレしてる子すげえ可愛かったから、まあ人によるよね。うん、人による。ピンク髪似合う子もいれば、まあいな、まあそんなこと言ったら黒髪も同じかどんな色でも同じだよね。すげえヴァンガード可愛いね。え、ヴァンガードって人魚のあれカードなのかな。なんか人魚が多いよね。それともただ単にこれ人魚編みたいな、ヴァンガードの人魚編みたいな感じなのかな。おー素晴らしいな、もう巨乳すーげーバクリンっぽいんじゃないかお前。お、なんかウサ耳つけてる、これも人魚。あ、人魚っぽいね。ピョンって言ってるウケる可愛いな、ピョンって言ってる。さっと、お、ピンクヘア、すげー人魚、あ、人魚祭りじゃんマジで、やべえ、これめっちゃ嬉しい。人魚祭り、やっぱいいね人魚ね、可愛いね。やべえ、めっちゃ可愛い、これすげえタイプ、この人魚めちゃめちゃ可愛いじゃないかお前。素晴らしい、やっぱ人魚ってさ本当にいたら素敵だよね。つうかいてほしいよね人魚ね、どっかさあの海底の奥深く、うわーいたらいいね、なんか優雅に暮らしててほしいよね。あのパイレーツオブカリビアンに出てきたあの人魚嫌だよ、あれあれはちょっとね怖いあれは恐ろしいけど、なんだろうこれ、頭にグレープ乗せてんのかな、これブドウジュース、グレープジュース、え、なにこれ、ミステリースマイル、アラル、海の中のブドウみたいな、海ブドウ海ブドウこれぞまさしく海ブドウじゃないか。おっとこれカッパの子かな、あ、カッパではないか、ほらお水だよ、綺麗に咲こうね。かわいい、なんだろう、ヴァンガードってやっぱこういう精霊とか多いのかな、人魚とかさね、これも人魚でしょ、これも人魚の爆乳人魚の爆乳、すげえやっぱ人魚はみんな爆乳なんすよ、ほら人魚爆乳人魚爆乳、いや本当に人魚いてほしいなね、世界のどっかの海の底にさこうやっていてくれたらいいよね。うん、ちょっと怖い人魚は嫌だけどさ、こうやって可愛い人魚たちがさ優雅に暮らしててほしいね。おお、すげえ、あ、なんか強そうなやつ来た、何これ、強そうじゃない、エトワール、クールなんだ、はははは、いいなこのデザインも大好き。おっとこれもヴァンガードかな、一気になんかすごい格の違う姉子が来た、なんか待って、あ、ヴァンガードだ、ヴァンガード、これもヴァンガードって書いてる、へえ、これヴァンガードで合ってる、ヴァンガードだよね、これヴァンガードで合ってるよね、ヴァンガード、ヴァンガード、確かヴァンガードっていうカードシリーズあったような気がする、 CM でチラッと見たことある。すげえ姉子来た、絵がすごいねイラスト、これレアとかなのかな、あ、嫌いは嫌い、これ嫌いから多分レアだと思う。すげえ姉子、姉子氷、あざっす、うわーこれも多分レアだわ、嫌い、スリーブ入ってんの多分レアだと思う、あら高くつくわよ、おお、いやこのボインは高えだろうな、うん、このボインはねこれ10億以上出さんと大丈夫でしょこれ、10億、おっとこれは素晴らしい、なんだろうこれ、天を読み地を知り敵を切る、いざ神器、開闢、合ってる、開闢だよね、開闢、おお素晴らしい、強そうだなこいつ、モナカだって、モナカか、あ、さっきのはキルスティだって、キルスティ、モナカで、これがキリエル、キリエル、サッと、これはか弱いお姫様じゃないんでね、やりか、わあ強そう、肌の色いい、しかも、おピンクヘアじゃねえか、やばい、エイリンだって、エイリン、エイリンかな、エイリン、うわやべえ、これナンバーワンだ今んとこ、ピンクの髪でこの肌の色、ボイン、あざっす、すげえ超かわいいこれ、おっとなんかもう一個来たね、もう一個、あれ見て、あのトラブルのさ、なんだっけ、トラブルのデビリーク、デビルークだっけ、あの聖人の、いや忘れちゃったな映ってから読んでない、昔ジャンプの時は読んでたんだけど、うん懐かしいな、よしじゃあ次どんどん行こう、まだまだある、今でね25分で編集して、無駄なとこ編集して、俺多分無駄な話しまくってからそこ全部カットしので20分ぐらいだと思うんだ、でやばい、まだまだ半分以上あるから、やばい、ちょっと分けるか前半後半、ちょっとじっくり見たいしね、うわすげえ、めっちゃ可愛い、キツネの姉子だねこれ、名前は
イリナ。うわー、ボインすげえな、おい。やばい。すげえ神々しい姉子が来た。なにこれ、ミスディレクション。おう、マジックのヒゲ。すげえ。絵がいいな、デザイン最高。やばいね、ヴァンガードいいわ。やべえ、好きになったヴァンガード。俺買おう。俺も買って集めよう、ヴァンガード。美女カード多いもんね、ほら。すげえ可愛い。ヴァンガードいいな。素晴らしい。美女カードお祭りじゃん。美女カード以外にもあんのかな、ヴァンガードって。なんかドラゴン系のさ、でけえモンスターとか、ああいうのも好きなんだよね。フランケンみたいなやつとかさ、そういうのもなかなか好きだよね。ヴァンガード。いやでも美女カードすげえ多い。しかもマーメイドね、マーメイド。人魚たちがさ、すげえ多いから。しかもボイン。このボインのあれ、名前なんだ？スコーティアだって、スコーティア。名前ね、スコーティア。へそ出しルックの姉子に、ちゃんとこの元気そうな姉子。で、この金髪美女。で、あ、いいね、ピンク髪。で、このちょっと目がいっちゃってるグレープ少女。目がいっちゃってるグレープ少女。ブドウ姫。人魚のさ、この耳がいいよね、この耳。うわー、素晴らしい。なんか人魚って感じがして、すげえ好き、これ。ピンクヘアね。おっと、なんか今までにない感じのでけえ体温計持ってるぞ、これ。あ、これもヴァンガード。これは、フィーバーセラピーナース。フィーバーセラピーナース。熱をなんかセラピーしてくれるの。彼女たちの武器は愛と優しさと献身である。ほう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 。面白いな。このカードのコメントもなかなか。うん、トロピカル。うん、トロピカル。マジでトロピカル。お、ユキンコ来た、ユキンコ。リッカ。これかわいいね。ユキンコ。ザン。おお。これなんだ、なんでこんなアヘ顔してんだ、こいつ。ガオー。あ、アヘ顔じゃねえわ。ガオーって言ってんだ。ガオー怖いぞ。食べちゃうぞ。これ人形かわいくない、この人形。俺こういう人形も好きなんだよね。ほうほう。これはちょっとゴスロリかな。ゴスロリ系の少女だよね。で、次。これも人魚かな。やった、大成功。人魚。で、これも人魚だよね。うん、これも人魚。さ、おっと。何これ、シャチに乗ってる人魚これ。おお、すげえ。乗るしかないぜ、最高のビッグウェーブ。ノリノリじゃねえか。シャチかわいいな。シャチ俺大好きなんだよね、シャチ。キラーホエール。シャチってやっぱ強えじゃん。もう、ナンバーワンじゃん。やっぱそこに痺れる、憧れる。でらかっこいいっす。で、これ、あ、ピンクの髪だ。いいね、素晴らしいわ。こういう服装も大好き。こういう服。いいよね。ザン、おっと。これも人魚。マーメイド。ほら、ダメだって。言ったでしょ。ほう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 。で、あ、やっぱヴァンガード人魚多いんだわ、きっと。まあ、これがただの、ヴァンガードにおける人魚のシリーズ。ってことかもしれないけど、これ俺得だわ。やべえ。めっちゃ可愛い人魚のカード祭り。あざっす。うさ耳アケイン。やっぱさ、いいね。この黒い服が似合う。さっきも言ったけど、女いいね。アン、アンのメアリー的な感じの。うん。あれがするよ。匂いがするよね。じゃじゃーん。宝の地図。すごい、すごい。おぉ、あざっす。これもちょっとコレクション。大事なコレクション。この子可愛いんだよな。さっきから来るけど。めちゃめちゃ可愛い。めっちゃタイプ。お、これ初だよね。色すげえ、魚の部分の色が綺麗。白と赤になってる。ほー、メロディー、チグリス。うん、チグリスって名前だって。王様これ、何これ、すげえ偉そうな人が。偉い感じの。うむ、何時の願い叶えてやろう。おほー、マデイラ。偉そうな人が来た。絶対偉いっしょこれ。王冠あるもんね、絶対偉いよね。おお、すげえ。ポセイドン的な存在かな。素晴らしい。いや、いいな、ヴァンガード。ほんと、外れないね、ヴァンガードね。やばい。みんなデザインがいいわ。最高じゃねえか。あ、かわいい。イラストがうまいね。めちゃめちゃ、綺麗。この絵のタッチっていうか、素晴らしいな、これ。さっと。あ、この子は？この子は？名前なんて言うんだろう。めちゃめちゃかわいいじゃん。あらあら、うふふ。クーベルだって。午後のお茶会。うわぁ、一緒にお茶したいね、これね。これはぜひとも一緒にお茶を飲みたいっす。
超かわいい。人魚の宴に呼ばれねえかな。ね、人魚の宴があってさ、人間代表で呼ばれたいわ。なんで人間代表はこんな俺なんだっつうな。みんな逃げるだろ、こんなゴリラ行ったら。もう悲しい結果、みんな逃げてくよね。おっと、あなたのハート、私にちょうだい。ハートの恋人、ペンネロッタ。やっぱピンク髪いいな。おっと、なんかアイドル的な感じのが。あ、これ人魚じゃない下。あ、人魚じゃない。足あったね。足あったわ。バミューダトライアングルのチケットは黄金や宝石に例えられる。俺この子タイプだな、この子。この子いいね。うん、シェルつけてるから頭に。お、すげえ、やべえ、モロコの実。開けお花。開けお花。ほうほうほう。いや、めっちゃ言いたいことあったけど、やめとくわ。うん、ちょっとね。ちょっとやめとくわ。すげえ、デザインいいね。え、髪の毛葉っぱになってんの。うわ、すげえ、やばい。これ俺とく。スザンナ。アネモネの重視。スザンナ、うわ、すげえ。これいいわ。やべえ、これめっちゃ好き。うわ、やっべ、アネゴ来た、アネゴ。うわー、こういうアネゴ的な女も大好き。信じて。あなたなら運命を変えられる。いや、そんなこと言われたらさ、もう変えるしかないもんね。お前ふざけんなよ。こんな美女にお前そんなこと言われたら変えるしかねえよな。ほら、すげえ美女、あざっす。つうことで、とりあえず、今でね、ちょうど、まだ半分も行ってない。あ、半分ぐらいかな。だからちょっと、今で30分過ぎてるから、長くなっちゃうから、今回はこれで終わるわ。で、後半はまた次回にアップする。みんなはどっちがいい？どっちの姉子が好み？このさ、ピンクヘアの姉子か、こっちの、ヘアがリーフになっちゃってる姉子。こっちの姉子葉っぱ臭そう。抱きしめたらさ、すげえ葉っぱの青臭い匂いが漂ってきたじゃない。まあそこもいいよね。美女なのに葉っぱ臭いっていうところがたまんねえわ。よし、じゃあまた次回後半でお会いしましょうと。今ちょうど半分ぐらいだから、まあ後半もおそらく同じぐらいの時間になると思う。いやー楽しい。後半俺まだ見ないから、みんなと一緒に見たいから、俺はまだ見ないと。次回開けるときにね、見るわ。よっしゃ、ちょっと封印をしましてと。